macho, one more, two more, yeah, yeah, baby. You are macho, we are macho, one more, two more, yeah, yeah, baby. 今日胸、背中のトレーニングです。まず胸からいきましょう。仰向けに寝ていただいて、お尻を上げたら外旋させるように上げる。しっかり胸を張って小指と小指を近づけましょう。上げた時にしっかり胸に力入れて収縮。はい、次は背中いきます。まずは僧帽筋、背中の内側を狙ってきますから、少しだけ前傾姿勢になって、今度は親指を外側にして上げる。上げた時しっかり肩甲骨寄せて、ストップで一緒に止めます。次は胸の上部を鍛えていきましょう。大胸筋上部はこうすくい上げるような屈曲という動きで鍛えられますから、上げてくる。胸を張ったまま、OK、 はい、次はデッドリフトやっていきましょう。胸張ったまま深く落としたら、上げた時に外に開いていきます。背中の内側まで狙うんで、それ上げた時親指外側に、変則的なデッドリフトですね。OK、 はい、胸の最後はまた仰向けでいきましょう。今度はフライの方です。肘を軽く曲げて開く、閉じる。胸がしっかり伸びるように。負荷を抜かないようにしましょう。あ、はい、最後ね、ラストは背中いきましょう。リバースフライ、前傾姿勢になったままダンベル横に開いていきます。ここにしっかり肩甲骨を寄せて、バック、はーい、お疲れ様でした。今日のね、胸背中プログラムいかがったでしょうか。前回の胸背中より少し種目変えたんで、ね、たまには筋肉に違った刺激を入れてみてください。胸と背中も筋肉がね、かっこいい体のベースになりますから、ぜひ初心者の方、5キロぐらいから始めて10キロとかね、まで増やしていってください。今日みたいな動画がいいなと思ったら高評価お願いいたします。チャンネル登録もぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。はい、今日胸